こちらが完成品です。はい、藤沢チャーメンです。はい。皆様から全国の皆様方から本当にたくさんのご支援をいただきましてありがとうございます。おかげさまで 昨年の B1 グランプリ in 姫路では第6位という輝かしい成績を頂戴いたしました。これからも復興の、一つの糧となるよう頑張って、焼きそばを広めていきたいなというふうに思っています。これからも皆さん応援よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。伊佐木マグロラーメン、はい、B1 グランプリ、はい、ここで来ていただきました。神奈川県は三浦市から、三崎マグロラーメンを持って、石巻の方にお邪魔していただきました。まあ、頑張れ簡単にはいない言えないんですけれども、一緒に頑張っていきましょう。はい、ありがとうございます。